難読漢字漢検準一級レベルの難しい読みをする漢字問題が25問です。では始めましょう。第1問、この漢字何と読みますか？正解は引く。物の端を持って手近のところに寄らせることです。第2問、この漢字何と読む？正解は住む。そこで生活することです。第3問、この漢字何と読むでしょうか？正解はめでたい、喜ばしい、祝うべき状態です。第4問、この漢字何と読みますか？正解は上司。陰暦3月3日の桃の節句です。第5問、この漢字何と読む？正解は集める。集めるという意味です。第6問、この漢字何と読みますか？正解はついばむ。鳥がくちばしで物をつついて食うということです。第7問、この漢字何と読みますか？正解はまく。植物の種子を畑などに散らすことです。第8問、この漢字何と読むでしょうか？正解は尋ねる。所在のわからないものなどを探し求めることです。第9問、この漢字何と読みますか？正解はその。空間的、心理的に聞き手に近い人や物を指す。第10問、これ何と読むでしょうか？正解は日がごと。道理や事実を曲げる過ちのことです。第11問、この漢字何と読みますか？正解はとどろく。音が響き渡る、鳴り響くということです。第12問、この漢字何と読みますか？
正解はしばらく。すぐではないが、あまり時間がかからない様です。第13問、この漢字何と読みますか？正解はウド。ウコギ科の多年草です。第14問、この漢字何と読みますか？正解はマック。広い範囲に細かく振るようにして散らすことです。第15問、この漢字何と読みますか？正解はすく。クワなどで畑の土を掘り起こすことです。第16問、この漢字何と読む？正解はホエール。獣などが大声で鳴くことです。第17問、これ何と読みますか？正解は地雷。それからのち、それ以来という意味です。第18問、これ何と読みますか？正解は厚い。重み、厚みを感じさせる様です。第19問、この漢字何と読みますか？正解は乱れる。乱れ散らばる、うろたえるということです。第20問、この漢字何と読みますか？正解は夜投げる。米を水に入れて揺すって研ぐことです。第21問、この漢字何と読むでしょう？正解はひねる。糸など何本かをねじり合わせて一本にすることです。第22問、この漢字何と読むでしょう？正解はひさぐ。売るとか商うということです。第23問、これ何と読むでしょう？正解は新刊。震い動かすこと、また人を震え上がらせることです。第24問、
この漢字なんと読む？正解は喜ぶ。幸福か喜びを感じることです。第25問、最後の問題です。この漢字何と読みますか？正解は歪む。歪んだ形になる、いびつになるということ。